虫太郎の折り紙チャンネルへようこそ。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。この度チャンネルの登録者が1万人に到達しました。自己満足だけで運営している私のチャンネルですが、たくさんの方に応援いただき感謝しております。本当にありがとうございます。今回は登録者1万人特別企画としまして、私が行っている撮影の裏側をご紹介します。今ご覧いただいているのはテレワーク兼折り紙制作撮影のデスクです。普段は会社員なので平日は出勤、またはこのデスクでこのように仕事をしています。仕事終わりや休日にはここでひたすら新作を考えています。そして新作ができたらまずストップモーション動画の撮影をします。デスク下に格納されている撮影用の白いスクリーンを取り出し、この T 字スタンドに取り付けます。スクリーンは100均で買ってきた布団バサミでデスクに固定します。照明はリングライトを使用しています。また以前使用していたライトの調節部分が壊れたため、これも使ってより明るくしています。撮影用のカメラは iPhone を使用しています。続いて具体的な撮影編集について説明します。まずはストップモーション動画の撮影についてです。この動画を撮るために私はストップモーションというアプリを使用しています。このアプリで一つ一つの工程を撮影します。私の作品では多いもので400枚近く撮影をしています。 YouTube ショート用にはこの動画をクイズ形式で紹介しています。私はインショットというアプリを使って編集を行っています。続いて解説付き折り方動画の撮影について説明いたします。余談ですが、基本的には自分がその時折りたいものをアップするようにしています。ですのでリクエストをよくいただきますが、それにはお答えできません。ご理解いただけると嬉しいです。さて撮影の仕方ですが、スクリーンとライト、カメラはストップモーション動画と同じです。ただ、この撮影ではカメラを固定する必要があるので、リングライトにこのように固定します。解説付き折り方動画を始めた頃は、この状態ですので、しっかり撮影ができているかわからなく、結果、見切れていることが多かったです。皆様からも見えないというご意見を多くいただきました。そのためこのようにタブレットに映像を送り、常に確認ができるようにしました。この時に使用しているのは EasyCast というアプリです。ですが折る作業に集中するとやはり見切れることが多くあります。まだまだお見苦しい部分もありますが、多めに見ていただけますと幸いです。撮影後の映像はストップモーション動画と同じくインショットにて編集をします。ここでいつも使っている音楽やテキストなどを入れていきます。解説付き折り方動画の編集が終わったら、それをもとに1分に切り取っていき、ダイジェスト版として YouTube ショートにアップしています。最後にサムネイル画像について説明いたします。ストップモーション動画や解説付き折り方動画が完成した後にサムネイルの画像を制作します。完成した折り紙作品を iPhone で撮影した後に、写真アプリに備わっている編集機能で画像の調整を行います。この画像をフォントというアプリで編集していきます。文字の大きさや色など自由に調整できますが、あらかじめどこに文字が入るかを意識して写真を撮るようにしています。以上の工程を経て、ようやく皆様に私の作品をお届けすることができます。
今後も皆様にこのチャンネルを楽しんでいただけるよう、新作を考えて楽しい動画をアップしていきます。今後ともよろしくお願いいたします。